こんにちは、メヨです。モダンのパッドキンバリーでマスターまで到達できたので、どんなことをやってきたのかまとめて動画にしました。パッドの設定はこちら。通常攻撃の起点はアシスト中です。キャンセルで必殺技を出したり、ラッシュで攻め立てます。二中はキャンセルができないものの、下段でリーチがあり優秀です。ラッシュからなら2強がヒットしてコンボに行けます。攻撃を当てられる位置ならアシスト台を入れ込みたいです。ゲージなしで運べて、端なら手裏剣置き攻めも行けます。ガードされても反撃はないので、積極的に狙いましょう。波動の避けられるスライディング、6強は対策の知らない人にだけ使えます。知らないとこれだけでも勝てます。ですが対策が簡単すぎて、ガードしてから立ち弱だけです。後ろに下がる以外全体をされます。キンバリーには強い中段があります。 OD 版は見てから反応はできないので、牽制をキャンセルして出しましょう。ですが OD 中段は暴れに負けてしまいます。アシスト中からは負けるのですが、立ち中立ち台からの OD 早掛けなら暴れを潰せます。ここは読み合いなので、暴れが多い相手に出しましょう。特殊中段はヒット時プラス4なので2章がつながります。 J2 中は軌道変化して対空困難です。ヒット時はアシスト弱でコンボに行けますが、ガードされるとキンバリー振りです。めくれる位置で出して、表の J2 中とめくりの2択を迫ります。通常技対空は2強、タイミングを覚えましょう。安定した対空をしたいなら旋風脚、確実に落としたいなら OD 版を使います。空中投げもあり、ノーマルドローンはアシスト弱、 SA さんもつながるので倒しきりに使いましょう。 OD ドローンからはアシスト台を狙っていきます。画面端ならそのまま手裏剣を着せめ、キンバリーのメインコンボになります。ドローンは波動を避けたり牽制をかわせます。ノーマルでもかわせます。中足などの低姿勢な技の上から攻められます。モダンキンバリーには明確な弱点があって、キンバリーには無敵がないので SA1 を使うのですが、スプレー缶が1個なくなります。スプレー缶がないとダメージも減ります。 SA には使い所も少ないです。SA さんは火力上げるために使うのですが、使うとモダンの強みワンボタン SA の回転率が落ちます。どこで SA ゲージを使うかよく考えましょう。いろんな状況下で密着になるので、アシスト弱が便利です。ガード時も途中で止まるので安心。アシスト中はガード時もゲージを使ってしまい、効率も悪いのでおすすめしません。本命はアシスト台です。 SA さんにつながり、 OD も使わない置き攻めに行けます。 OD ドローンやジャンプからはアシスト台です。インパクトパニカン時はアシスト台でいいのですが、端はヒットしないので、私は簡単に2強旋風脚にしてました。ラッシュから2中2強早掛け個人脚、暴れ潰しにもなっています。最後までガードされてしまうと反撃確定なので、最後をイズナ落としに変えると、ガードしている相手を投げられます。イズナ落としは垂直ジャンプからコンボが入るので注意。逆に垂直ジャンプは個人脚に負けます。イズナ落としなどリスクを負った技が多いですが、知らない人には脅威になります。なのでどの対策を相手が知っているか調べながら対戦していきます。J2 中はガードでキンバリー振りですが、しゃがみガードで5分、ヒット時は弱アシスト、弱アシストヒット時は打撃と投げの2択、
こちらの打撃で打撃、投げ、ジャンプ防止。こちらの投げで打撃とガードに勝てます。ドロンは沖のジャンプ攻撃に負けます。 OD ドロンもジャンプに負けます。見てから昇竜など無敵技も同様です。アシスト台あとは前捨て2回、サイドアシスト台でフレーム埋まります。個人客は画面端なら前捨てからアシスト台、中央だとアシスト台が届かないので注意。暴れとジャンプ防止、2弱3弱1文字、 JOD 投げ6強、 J 中手裏剣設置。設置後投げでガードで固まった敵を投げます。初段をガードされたら中段を狙います。中段を嫌がったら下段を刺しましょう。缶を2本使いますが、インパクトを使った強いセットプレーです。ヒットしてもガードしてもインパクト返しにも対応しています。倒し切りやインパクト返しを絶対やってくる人に有効です。投げ釣りはバクステからアシスト中、1文字。置き攻めループ後は有利フレームが違うので最速だと当たりません。少し遅らせてから技を重ねましょう。今回はここまで。それでは良きスト6ライフを。